中納言磯の神の丸太りの話。中納言磯の神の丸太りの家に使われるおの子どものもとに、つばくらめの救いたらば告げよとのたもうを受けたまわりて、何のようにかあらんと申す。答えてのたもうよ、つばくらめのもたる小安貝をとらん量なりとのたもう。おの子ども答えて申す。つばくらめをあまた殺してみるなにも腹になきものなり。ただし、子を産むときなん、いかでかいだすらんはべんなると申す。人だに見ればうせぬと申す。また人の申すよう、大いつかさのいいかしくやの胸に、つかの穴ごとにつばくらめは巣を食いはべる。それに、豆ならんおの子どもをいてまかりて、あぐらをゆいあげてうかがわせんに、そこらのつばくらめ、こううまざらんやわ。さてこそとらしめたまわめ、と申す。中納言喜びたまいて、おかしきことにもあるかな。もっとも、知らざりけり。今日あること申したり、とのたまいて。豆なるおの子20人ばかり使わして、穴内にあげ据えられたり。殿より使い暇なく賜わせて、小安の貝取りたるか、と問わせたもう。つばくらめも人のあまた登り至るに応じて、巣にも登りこず。かかるよしの帰りごと申したれば聞きたまいて、いかがすべき。とおぼしわずろうに、かのつかさの官人、くらつまろ、と申す、おきな申すよ。こやすがいをとらんとおぼしめさば、たばかり申さん、とて。おんまいにまいりたれば、中納言額を合わせて向かいたまえり。くらつまろが申すよ。このつばくらめのこやすがいは、あしくたばかりて取らせたもうなり、さては取らせたままじ。穴内におどろおどろしく20人の人の登りてはべれば、あれてよりもうでこず。せさせたもうべきようは、この穴内をこうちて、人みな退きて、豆ならん人一人を荒子に乗せ据えて、綱を構えて、鳥の子うまん間に綱を釣り上げさせて、ふと小安貝を取らせたまはなんよかるべき。と申す。中納言のたもうよ。いとよきことなり。とて、穴内をこうち、人みな帰りもうできぬ。中納言くらつまろにのたまわく。つばくらめはいかなる時にかこう産むと知りて、人をばあぐべき。とのたもう。くらつまろ申すよ。つばくらめ、こう産まんとするときは、尾をささげて、七度めぐりでなん産み落とすめる。さて、七度めぐらん折引き上げて、その折小安貝は取らせたまえ。と申す。中納言喜びたまいて、よろずの人にも知らせたままで、みそかにつかさにまして。尾の子どもの中に混じりて、よう昼になしてとらしめたもう。くらつまろのかく申すをいといたく喜びてのたもう。ここに使われる人にもなきに願いをかなうることのうれしさ。とのたまいて、おおんぞ脱ぎてかづけたもうつ。さらによさりこのつかさにもうでこ。とのたもうてつかわしつ。日暮れぬれば、かのつかさにおわしてみたもうに、まことにつばくらめ、巣作れり。くらつまろの申すように、尾を受けてめぐるに、あらこに人をのぼせて、釣り上げさせて、つばくらめの巣に手を差し入れさせて探るに、ものもなし、と申すに、中納言、あしく探ればなきなり、と腹立ちて、たればかり覚えむに、とて、我、登りて探らん、とのたまいて。
子に乗りて、つられ登りて、伺いたまえるに、つばくらめ、尾を捧げて、痛くめぐるに合わせて、手を捧げて、探りたもうに、手にひだめるもの触るときに、我、物握りたり、今は下ろしてよ、大きなしえたり、とのたまえば、集まりて、とくおろさん、とて、綱を引きすぐして、綱たゆる。すなわちに、屋島のかなえの上にのけざまに落ちたまえり。人々あさましがりて、よりて抱えたてまつれり。おおんめはしらめにて伏したまえり。人々水をすくいでたてまつる。かろうじて、いきいでたまえるに、またかなえの上より手取り足取りて下げ下ろしたてまつる。かろうじて、見心地いかがおぼさるる、と問えば、息の下にて、ものは少しおぼゆれど、腰なん動かれぬ。されど、小安貝をふと握り持たれば、うれしくおぼゆるなり。まず、試食してこ。この貝、顔見ん。と、見ぐしもたげて、おんてを広げたまえるに、つばくらめのまりおける古くそを握りたまえるなりけり。それを見たまいて、あな、かいなのあざや、とのたまいけるよりそ。思うにたごうことをば、かいなし、と言いける。かいにもあらずと見たまいけるに、見心地もたがいて、からびつの蓋の入れられたもうべくもあらず、おんこしは俺にけり。しゅうなごんは、わらわげたるわざしてやむことを、人に聞かせじとしたまいけれど、それを病にて、いと弱くなりたまいにけり。貝をえとらずなりにけるよりも、人の聞きわらわんことを日に添えて思いたまいければ、ただにやみしぬるよりも、人聞き恥ずかしく覚えたもうなりけり。これをかぐや姫聞きて、とぶらいにやる歌。年を得て、波立ちよらぬ墨の絵の、待つかいなしと聞くはまことか、とあるを読みて聞かす。いと弱き心に頭もたげて、人に髪を持たせて、苦しき心地にかろうじて書きたもう。かいは書く、ありけるものをわび果てて、死ぬる命を救いやはせぬ、と書き発る、耐え入りたまいぬ。これを聞きて、かぐや姫、少し哀れ、とおぼしけり。それよりなん、少しうれしくことをば、かいあり、とは言いける。